元気ですかーって声がね、だいぶ張り上げて元気ですか言えるようになりましたんでね、部屋の中じゃ大きな声が出せないんですけど、早くですね、コロナも去って大きな声で山に向かって元気ですかーって、俺の元気の元ですからね。というわけで今日はまたいろんな果物が届きました。今日は一番最初に紹介したのは夕張メロンね、函館の夕張メロンということで、夕張メロンこれちょうど食べ頃ですね。この間、おはぎの話をしたらいろんなとこからね大反響で、おはぎを今食べますとか、まあ、そういうわけでこの発信力をねもっともっとこう有効に使えれば、今日はさっきある人と話してて、若者が会社がねもう倒産しそうなんて元気がない、私のことは当然知ってたんですが、元気ですかって電話で話したら、いっぺんに元気になって、会社がね、潰れようが持とうがそんなことにも大事なことは、今負けないための知恵を絞ってね、勝つことも大事ですけど負けないために一つ知恵を絞って、それには人と人のつながりが大事だけど、人と会っちゃいけない、大きな声もダメ、まあ、こういう状況ですけど、いずれコロナも去るでしょうし、その時に備えていろんな発想をしてもいいと思いますね。そういうことで、一つベロンをねいただきましょうかね。これは美味しそうだ。どっちかというとね、私はこう歯応えがある方が好きでね。うん、甘くて美味しい。うん、ロサンゼルスに何十年前に行った時にチャンタロックっていうメロンがありましたけど、そのやっぱりこういうね、あのマスクメロンじゃなくて色が黄色かったんですが、今そんなことを思い出しながら元気を発信したいと思います。いいでしょうかね。国民の皆さんもとにかく落ち込むことじゃない、負けないことを出すことも大事だし、負けないことも知恵を絞って、いざ1、2、3、ダー、アントニオ猪木最後の闘魂チャンネル登録をよろしく。